ヒロはお母さんではありませんか。皆さんご存知の通り、お母さんはすごく頑張る人です。彼女は家族や子供たちのために何でもできます。まさにヒロです。私のお母さんは朝早く起きなければなりませんでした。朝3時に起きてご飯を作って仕事をしに行きます。家に帰ってきたらもう暗くなっている時も時々あります。私は勉強が大変な時、お母さんに疲れた、大変だと言ったことがあります。その時、私は勉強の他は何もしていません。しかし、お母さんは全部やらなければなりません。何かをしないということはありませんでした。それなのに疲れているとは一度も言いませんでした。今、皆さんも疲れているかもしれませんね。私も毎日疲れています。日本語の勉強は大変です。でも、お母さんがどのくらい疲れているかイメージしたことがありますか？すべては子供たちのためです。今日はお母さんが疲れていることを知っていると言いたいです。私たちのためにお疲れ様です。だから私はお母さんのために諦めないで全力を尽くすことを約束します。親切になって自分や人に優しくしてあげます。それから皆さん知っていますか？お母さんは私たちから何か欲しいと思っていません。ただ私たちがいい人になってほしいだけです。私のスピーチを聞いて皆さんは自分のお母さんに対してどう感じましたか？私にとってお母さんはヒーローです。一番すごい人です。皆さんもお母さんもすごい人だということをもう一回思い出してください。最後に私はお母さんに幸せになってほしいです。お母さんが大好きです。皆さんできればすぐ電話をかけて自分のお母さんが大好きだと言いましょう。これで私のスピーチを終わりにします。ありがとうございます。以上で午前の分のスピーチが終わりました。